はいどうも皆さん、おはようございます、こんにちは、こんばんは。クソレッキ製造工場へようこそ。工場長のリュウです。さあ本日なんですが、皆さんにちょっとご紹介したいモンスターが、まあ、1匹いましてですね、バニティルーラーというモンスターご存知でしょうか。僕本当にこのモンスターのクソ性能が大好きで、今日はねこれを活躍させるデッキをねちょっと組んできました。あのね、新しいね4月からの規制によってですね、ちょっとクシャトリラが若干の規制入るんですよね。今ちょっとまだ撮影日現在は4月じゃないんで、全然3月の末ぐらいなんで、まだクシャトリユニコーン3枚使えるんですけど、これがまあ純制限になりまして、でバースがまあ純制限になるということで、まあこの22で採用できるようになるんですね。まあ、こうなると一応ちょっとユニコーンが引けないんで、初動としてはちょっと弱くなるんですけども、クシャトリラデッキ。ただやっぱバースの素引きがちょっと増えるんで、純正のクシャトリラデッキであれば、まあある程度、ユニコーン引けなくてもカバーリングできるような感じになってくるのかなと思うんですよね。で、このね、バニティルーラってクソ強くて、効果だけは。このカードはモンスターゾーンに存在する限り、相手はモンスターを特殊化できないっていう。これ、よく見ていただいたらわかるんですけど、相手はモンスターを特殊化できるんですよ。これね、自分は特殊化できるんですよね。普通さ、パキケファロとかさ、こういう、要は特殊召喚封じる系のモンスターって、相手も自分も特殊召喚できないっていうモンスターなんですよ、基本的にはね。お互いにっていう。これね、よく見ていただいたら分かるんですけど、これ相手はなんですよ。まあこのモンスターがこのこいつ自身が特殊召喚できないんで、まあ、かなり出し方は難しいっていうか、アドバンス召喚ぐらいしかないんですけど、基本的に分かる、レベル下げて召喚するかしかないんですけど、これ出せたらマジで自分だけ特殊召喚できて、相手だけ特殊召喚できないっていう、相手だけバニティスペースっていう、マジでやばいことできるんですよね。でこれを今日はね、まあ、どうやってやっていくかっていうと、すげえ相性がいいギミックがクシャトリラと勇者。これはなんでかっていうと、クシャトリラ召喚権使えませんよね、展開に。召喚権使わずに、まあ、レベル7のモンスターが、まあ、めちゃ並ぶというテーマなんですよね、クシャトリラっていうのは。プラスあと勇者も召喚権使えませんよね。一応グリフォンライダーも下敷きにできるのであれば、まあ、モンスター簡単にポンポンと並ぶし、まあ、一応アラメシアの儀もサーチできるこの聖殿の水使いが2枚になったんで、こいつ普通に素引きしててもポンと出せるじゃないですか。だからまあ2体の素材が用意できるんですよ、下敷きが用意できるってことは、普通にこいつをアドバンス召喚できるってことなんですね。はい、ということでマジでゴミみたいなデッキなんですけど、先行でなんかクシャトリラと勇者クシャトリラに見せかけてこいつを爆誕させるっていうデッキを今日はぶん回していきたいと思います。まあ、ちょっとクシャトリラユニコーンが2枚になっちゃうので、まあ、ちょっと一応スモールワールドとか入れてるんですけど、スモールワールドは、ありとあらゆるモンスターからこのなんか、ワルキューレチャリオットとかよくわからんモンスターを経営すると大体全部になれるという、まあ、そういうギミックになっています。はい、まあ普通に組むのであれば多分このスモールワールドとか、ワルキューレチャリオットを抜いてもらって手札誘発にした方がいいかもしれないけど、はい、まあ、僕はこいつがとにかく出したかったんで、これを採用して、こいつを爆弾させていきます。はい、やっていきましょう。あとなんかこいつのなんか耳とかもなんか髪の色とかもめっちゃキモくていいね。うん、大好き。デュエルスタンバイ。あ、ハンド強え。だちょっと怖え、マジでこのデッキ使うのマジ怖え。うわ、でかドロフェジー来た。ドロフェジーとかキモい行為、まあ、春裏持ってるんでいけます。これあれなんですよね、マジでこの動画公開する頃にはクシャトリラユニコーン規制されて疲れがなってるとかあるんでこれね、マジでね、これマジで怖いよこのデッキ。ちょ、早めに上げないととは思ってんだけど、ちょっと今投稿しないといけない動画溜まってまして、これだいぶ遅れそうなんだよなこの動画。まあ、ちょっと聖殿の水使い発動するわ。聖殿の水使いの効果発動して、アラメスイヤーの儀を持ってくれ。アラメスイヤーの儀を発動で、なさそうですね。 G くらいですかね、多分裏ランなんかなさそうな気すんだよな、今な。なんかアラメシアの儀持ってくる効果なんもなかったもんね。まあ、パーピアス打っていいんじゃない。まあ、パーピアス打つかどうかはね、相手の、まあ、そのラグによるんですけども、まあ、今回ちょっとうららなさそうなんで、分からせていきたいなというふうに思います。はい。これは最大の上振れと言っていいね。あ、で、旅路の効果起動して、グリフォン持ってきながらドラコバック捨てる。これ結構やっぱ勇者増えたから、今結構伝って、聖殿の水が1枚しか増えてないんだけど、やっぱ1枚増えるの結構でかいんだよな。で、これでグリフォンライダーで、これ以降の、まあ、ニビルとか、その辺のカードをケアして、まあ、ニビルがやっぱり結構重いからね。で、クシャトリのフェンリルの効果起動します。ライズハーツ。
ライズハーツ、はい。で、まあ、クシャトリラ、シャングリラ、シャングリラ、ライズハートでいいな。シャングリラ、ライズハート、ビッグバン、キョムでいいな。ちなみにまだここまで僕召喚剣使ってないんでね。はい。俺が今日使いてえモンスターは今手札にいるから。で、クシャトリラ、ライズハートの効果、ビッグバン除外する。で、ビッグバン除外からの、ビッグバンの効果を起動していく。で、クシャトリラ、シャングリラの、素材になっている、まあ、これはフェンリルでいいかな。フェンリルかユニコーンからどっちかね、まあ、お好きな方でって感じなんだけど、まあ、フェンリル、回収してフェンリル特殊かね、いきましょう。これどうすっかな、フェンリル残し、結構熱いんだけど、まあでもライズハートかな。あ、てか、あれか。これ別にバースで読み返らせるか、そっか、最強か、これ。これマジで最強なんだわ、これ。これ世界最強ハンドかもしれん。これさ、ライズハートすんじゃん。はい。こうするっしょ？ほんで、バニティルーラー爆誕させます。強すぎ。強すぎ、バルタ。で、これ回収するっしょ？で、クシャトリラバース発動で、これでフェンリル回収。強すぎるやろ。僕が考えた最強デッキ、ターン終了です。ちなみにバニティルーラーというモンスターは相手だけ特殊ができないんで、俺は特殊召喚できるから。これがね、あ、パライドどうぞ。これがね、他のね、特殊召喚封じ系モンスター一斉を獲得する能力してて、マジで俺だけは特殊召喚できるから、お前は特殊召喚できない。うん、お前だけバニティスペース。まあ、ポップルスも、あ、でもポップルスあれか、押し込まれるからさんのか、だる、やべ、ちょっと待って、ミスター。まあでも一応これ使うか、やべ、今の止めておくべきだったかな。まあでも、まあ、止めるカードを止めればいいか。クシャトリラ、フェンリルで、ポップルス、いや、さすがにね、これでね、拮抗勝負とか持たれてたらやばいけど、かなり、さすがにそんな神引きしてるやついないと思うんだよな。で、まあ、財宝打ってくるよね。まあ、これは無効にするしかないんだよね。無効にするしかない。なんもない。OK。で、グリフォンライダーが帰って、反逆が除外されていく。で、さらに、ライジングハーツの効果によって、水使いを回収。OK。まあ、これ、妨害は流れましたけども、まあ、こうなるんですよね。これ、マジで、これ、マジでやばいから。これさ、普通さ、こういうモンスターってさ、だから自分は特殊召喚できないじゃん、自分も。相手が特殊召喚できなくて、自分も特殊召喚できないっていうことがめちゃくちゃ多いと思うんですよね。これはスキアクロックシャトリオでいいか。これこういうモンスターってなんかね、バニティールーラーって自分は特殊ができんのよ。わけわかんないでしょ。これわけわかんないよな。こいつマジでさ、唯一無二の性能してんのよね。ビッグリフォンライダーで、こっからの誘発をケアして、で、縦にして、バトルフェーズ、はいはい、で、はい。こちらにガンマとかも打てませんからね。バニティルーラーいるんで。つえ、マジでつえ、マジでつえ、やばい、最強デッキ来たわ。対戦ありがとうございました。バニティルーラー強すぎ、ワロタ。やっぱパキケファロとの違いなんだけど、バニティルーラーの。あの、パキファロって通常感ポンってできる代わりにさ、打点低いんだよね、1200っていう。バニティルーラーってさ、2500あるからさ、まず殴られねえっていうのと、あと自分が特殊召喚できるっていうね。これよね、ちょっと一回ちょっとスモールワールド打つわ。
スモールワード打ちまして、で相手のうわよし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 、うらら打ってくれた、でけー、うらら打ってくれたのでかすぎなんだけど、これマジで、これさすがに2ドローシーか、ちょっと初動ラインで今実質ね、クシャトリアのちょっと2枚ドローするわ、カモン、はい、あーオッケー、つえつえ、ちなみに勇者してからクシャトリア引いても出せないから、まあ、これ賛成あったら多分ね、先に何クシャトリア出しに行かないといけないんだよね、うん、でどうすかの、アラメシアの儀発動をメシアで勇者トークン出す、これどうすっかな、バロネスもいけんだよね、これバロネスもいけんだよな、バロネス行って、いやまあでもさすがにあれか、エクシーズしに行った方が強いか、モンスター的に、まあちょっとこれニムコを構えるか、クシャトルアライズハード立てに行くかみたいなのはタクになるから結構難しい。でパーピアス打つ、これパーピアスほんと打てんのかな、これマジで動画公開するタイミングでこいつ禁止になってるパターンめっちゃあるんだよな、ちょっとまあ本当にね、脱法してたらごめんなさいね、これあらかじめ謝っとこうまだちなみに、撮影日現在では何にもかかってないんで、これ今脱法してません、今現状私は動画公開するタイミングでは脱法してる可能性がある、めちゃくちゃ、あ脱法したらごめん、で、ドラコバック、まあ、脱法したらあれだから、クシャトリアユニコーンさよならデッキということで追悼デッキとなりますからね、はい、それはそれで、でグリフォンライダー、あちなみにルーラ引いてる時はルーラ出すに行くんだけど、ルーラ引いてなくても別に強いんでこのデッキ、はい、でユニコーン、あユニコーンじゃない、フェンリルの効果でライズハート持ってきて、まあ、これったらちなみにそのルーラーがなければルーラーがないなりにクシャトリアが並んでるだけなんで、盤面に、まあ、それはそれでみたいな話あるじゃないですか、はい、でシャングリラーを出して、でライズハート爆発させていく、おい、でライズハート効果起動、ビッグバン、ビッグバン除外、相手のデッキわかんねえときはペンデラムスケールをなんか潰しとけっておばあちゃんが言ってたんで、クシャトリアビッグバンの効果、シャングリラで、シャングリラ効果、お前のペンデラムスケールを無効にしていくぞ、これで結構超重武者、超重武者は両方とものスケールを封鎖してしまえば結構強いと何もできないと言われてますね、はい、まあでも言うて手札誘発しか入ってないからほとんど、まあ一個封鎖してやんとかなんじゃないかって話あるよな、はい、でまあ拮抗勝負とか飛んでこない分ね、やっぱ手札誘発がいっぱい多いっていうのが、まあ、クシャトリアデッキのいいところだと思うんで、まあ、これは素材にしていきましょう。で、縦でいいか、縦 OK で、セット、まあ、エンドか、プリペアってこれ発動さ、初手でもうすぐした方がいいんだっけ、まあ、ちょっと一回シャングリア打つわ、無限紅葉打ってくるか、打ってこないな、なんかチェーンねえな、無限紅葉はねえわ、じゃあ OK ってことはこれハンデス入るかもしれないね。プリペアはちなみに開かれてる状態で相手がトラップカード打つとなんかハンデスするみたいな効果あるんですけど、さあどうしますか、さあお相手し困っています、この最強盤面に、まあ、いつものクシトリラ展開にプラスで勇者ついてるからね、強いよね、まあ、上振れたらそれはねみたいな、ユニコーン引けるものはそれはねみたいな、何楽院か、失楽院 OK、 失楽院 OK、 アルバス、はい、アルバス手札切る、やべ、ちょっと待って、あかん、これはグリフォンライダーするしかないのか、グリフォンライダーするしかない、ここでグリフォンライダー使わされるの、マジグリフォンライダー使わされる、あれ、あやばい、ちょっと待って、えちょっと待って、ちょっと待って、失楽院だ、やばいやばい、あやべえ、忘れてた、まずい、あやばい、失楽院だ、融合を含む効果が無効にならない、まずい、無駄打ちした、ちょっと待って
やばい、助けてくれ。やばいことが起きた。ちょっと待ってくれ。ちょっと待ってくれ。ちょっと待ってくれ。やばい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 。あかん。ちょっとやばい、マジで。耐えろ。どうだ。あ、でもまあシャングリラか、シャングリラかこれ。ちょガチでやばいこと起きるぞ。いやでもあれかフェンリル除外しないと相手あれかミラジェイド除外されるのか。あ、それなんだ、なるほど。あー、もう言っとしいよそれで。失楽院の効果何が察される。ちょっとやばいことが起きたぞ。失楽院アルバス強すぎか。ちょっと待ってくれ。失楽院アルバス強すぎんか。やばいこと起きた。ちょっと待って、ミラジェイドだけは除外するわ。で、破壊してくる効果起動されるのであれば、まあ一応シャングリアだけは耐えるか。はい、でメルクリエ効果起動で、メルクリエでユニコーンだけは無効になる。でフェンリルは一応通るからミラジェイドは除外できる。でミラジェイ、あでも裏側だから大丈夫か。裏側だから大丈夫だ。危ねえ、裏側だから大丈夫だ。モンスターか、楽園か、ホームラトラップゾーン埋めまくって勝つか、モンスターゾーン埋めるかどっちかなんだけど。でパライゾス効果、ちょパライゾス効果遅えよバカ、遅えバカ。やばい。いやでもなんとかなるか、手が1枚か。相手楽イーゴ危ねえ、くれ。ハッカーのやめろ、ハッカーのやめろ、ハッカーのやめろ、ハッカーのやめろ。よっしゃ、危ねえ、危ねえ。失楽イーあれば強すぎだろ。完全に忘れてた。いや、派兵、あ強い派兵、まあ強いけど弱いか、言うてそんなにドラゴン族いねえしな。カルテシア、はいどうぞ。カルテシアでこれ何ができるんですか。あーでもそれあるのか。アルビオン効果で何か設置されるのか。なるほどね、オッケー。失楽園アルバス強すぎてやばいな。白の楽園、なんですか、速攻魔法だこれ。速攻魔法じゃなくね、ちょっと待って、うらら来すぎ。速攻魔法じゃないよね、速攻魔法じゃない、速攻魔法じゃない。あれなんだあいつ、速攻魔法ではねえぞそのカード。赤の楽園かなんかねえのか。あ、俺が除外したんかな、もしかしたら。これアライズ、ライズで除外した可能性あるな。相手の赤の楽園。ただそれだな。もう突き役6者トレー出して。で、起動して、まあ、カルテシアかなんか破壊しまして、で、これマジで何でもできるな。フェンリル効果、オーガ持ってきて、で、ユニコーン効果で、パワーピアス持ってきて、で、うらら召喚して、で、シンクロして、はい。はい。危な。危な、マジで。マジで危ない。いやー。まあまあ勇者から入れるのまだいいか。パライゾス、はい、パライゾス、いやこれパライゾスはいいけどさ、これユニコーンマジでさ、これ危ないんだよな本当に。こんなドヤ顔でユニコーン使ってていいのかなって。みんなもう本当にとりあえずどんなデッキからでもユニコーン飛んでくる時代になっちゃってるんで。マジでこれ盛らず、盛りなしでね、うん、かなりやばいんじゃないかなと。まあレッドデーモン、うわーバロネス飛んでくる、一旦バロネス飛んでくるやつ、悲しい時、悲しい時、ユニコーンとウララでバロネス作ってから展開される時、悲しい時の人元気かな。悲しい時、悲しい時、ユニコーンバースでバロネスユニコーンを並べられながらディアベルスターで展開される時。もう反応強すぎるだろ、ふざけんな。これ許されていいわけないだろ、この動き。ふざけやがって、誘発打ったらエクストラ抜かれるし、なんなら無効化されるしな、誘発が。キショすぎる、キショ。リサイトスターリング、どういうこと、やばい、何どういうこと、全然知らないもんさ、来た。 LL デッキですか、 LL してくるスタイル、はい。リサイトスターリングの効果、なるほど。レベル1モンスターを手に変える、はいはい、どうぞ。フランベル10、
リサイリングでロムルス。はあ、なるほど、なるほど、わからん。すごい展開力だな。デストルド効果、エクセル対象レベル7、シンクロ召喚ですか。617、まあ、13はねえもんな。617か、なるほど。エンシェントフェアリー、はいはい、フィールドサーチ、なるほど。京都ウォーターフロント、え、何これ何これ。でアンブロエール出てきました。ウォーターフロント効果、怪獣サーチします。ガメシエルやばいことしようとしてない、なんかわかんないけど。バリケードベルグだと、あ、これ捨てんのか。ガメシエル、なるほど。フランベルジ効果、ガメシエル設置、何あ、そういうこと、これフランベルジで出すの。あ、ちげえわ、スネークアイツインストーキーになろう、やばい、強っ、何この展開、クソやばい盤面になっちゃったんだけど。ガメシエル共闘ウォーターフロントカウンター5バロネスユニコーンちょっと待って、強すぎんかそれ。スモアは通していただけるらしいな。虚無の統括者を、一旦除外するしかねえ。さあユニコーン加えて、さあユニコーンも加えた後、ユニコーンを出しに行く。まあユニコーン出すしかねえよな。いや、これこっちから打つか、こっちから打って、ちょっと待って、向こうに してくんないかな。ちょっと一旦向こうにしてくんないですかね。除外コストは何でもいいか。ここで怪獣じゃねえや、ラバーゴとか引っかかったらやばいぞ。お前大丈夫かめっちゃ無効化してくんね怪獣はちなみに怪獣ではしょれませんので、ガメシエル君は怪獣ではしょれないという話がありますね。はい、これどうしよう、これ何引っ張ってきたら永年問題。これどっかでさ使ってくんないともうマジで無理なんだけど。ガメシエルってちなみにカウンター2個取り除くと、何でもカードの効果無効にして除外するよっていう効果あるんですよ。一回アラメシアの儀は発動したいんだよね。アラメシアの儀は発動したいんだよ。でガメシエルで無効、あと3、あと3、ユニコーンの効果起動すると無効と言われるかあ、でもどっかで発動するしかないんだよな。どっかで発動するしかない、マジで。ちょっとパーピアス打ったらでも絶対無効にするよな。パーピアス打ったら絶対無効にする、これ無効にするでしょ。あ、いや、これであと、カウンター1だと無効にできないバロネス無理じゃねちょっと無効多すぎない無効多すぎませんかね何その展開、え、すごっ、ちょ無理だわこれ。エクセルから確定ガメシエルってこと、めちゃくちゃ強いやん。